こんにちは、バランです。皆さんはこういったピンバイスお持ちですか？このピンバイスはこのできたパーツに穴を開ける道具です。私もよく便利でピンバイス使うんですけど、たまに綺麗にできたパーツに穴を開けるのがちょっと抵抗がある時があります。なので今日は皆さんもお持ちだと思うんですけど、この丸カンを使ってそんな悩みを解決してみたいなと思います。今日作るアクセサリーはとっても大人っぽくってレトロな仕上がりになってます。ぜひご覧ください。今日使うものは透明のレジン液。今日はいろんな色味を作って、後でその色同士を組み合わせていくので、この6色を使っていきます。色名は後で詳しく説明します。そして今日使うワイヤーは20ゲージの太めのワイヤーです。それから丸カンを使っていきます。今回はこの丸カン、今までとはちょっと違う形で使っていきたいと思います。まずワイヤーを長めにカットしました。今回のワイヤーの形は単純な丸い形なので、このキャップ部分のこの筒の部分を使っていきたいと思います。まずワイヤーをこのキャップ部分に沿わせて丸くしていきます。あとはこの丸を1個ずつの丸にカットしていきます。そしてこのつなぎ目部分を平らに直します。
今回はワイヤーに丸カンを組み合わせたこのデザインパーツを作ってみました。普段はパーツ同士をつなげるときによく使う丸カンなんですけど、今回はもうパーツの一部にしてしまいました。いろんな色を作って自分の好きな色を組み合わせるのでとても楽しいのと、あと数も2つ3つ4つ自分の好きな個数でつなげていいと思います。今回はどちらかというとレトロな大人っぽい色味の組み合わせを作りたかったので、こんな組み合わせになりました。一応4色作ったんですけど、私のお気に入りはこの差し色がいい感じで入っているこの組み合わせ、あとはこの女性らしい色味の組み合わせが気に入ってます。この丸いパーツは最初こんな感じのデザインで作ってました。ただせっかく透明感のあるパーツに仕上がったところで、ちょっとこのピンバイスを使って穴を開けるのがちょっともったいないなと思ったので、どうにか穴を開けずにつなげられないかなと思ってこのデザインに行き着きました。たまにはこんな風にピンバイスを使わないデザインも楽しいかなと思いました。あと私は今回丸い空枠を持っていないので全てワイヤーで作りましたが、もともと綺麗な空枠をお持ちの方はそれを使っていただいた方が早いと思います。他にもネックレスやピアスなどを作るときにちょっと穴を開けたいなっていうときにこういった使い方もできるので、参考にしていただけたら嬉しいです。今回のこの丸カンの使い方ためになったよっていう方、もしくはこのデザインが好きだなっていう方、ぜひぜひチャンネル登録や評価などよろしくお願いします。見ていただきありがとうございました。また明日もぜひご覧ください。